そうです。そうです。やっぱり緊張があって、いいです。初めてじゃないですか、三雷神で兄弟で揃って出るんで。前段階では結構あのカードが騒がれてるところあるじゃないですか。いや、そんな面白いって感じですけどね。試合は俺らの方が絶対面白い。まあ終わってみれば分かるよって感じですかね。そうですね、喧嘩、まあ無敗だったんですけど、兄貴が先にあの格闘技やってて、俺を庭に呼び出して、でいきなり全力で殴りかかってきたんですけど、もう本当に失神させてやろうかなと思って殴ったんですけど、意外と目が良くて、でパンチとか蹴りは全部避けれたんですよ。まあ僕が最初にライジン出て、で前回兄貴もライジン出て勝って、やっと2人ライジンのリングに揃ったなっていう。まあここからがもうスタートだと思うんで。